中国国防部、漢字が読めないことが判明。日本への誹謗中傷が日々のノルマとなった中国政府機関の面々だが、中国国防部の投稿に日本人が大爆笑。いつも通りかっこよく日本は軍事介入するな、と命令した後、もしすれば、必ず中国人民解放軍の鉄壁の前で、粉骨砕身になり、多大な代償を払わなければならない。と大見栄を切った。粉骨砕身。中国国防部と違って教養のある日本人の皆さんは、かわいそうな筆者にお悔やみを言った。粉骨砕身って、中国の故事から取った四字熟語で、身を粉にして懸命に努力すること、骨身を惜しまず一生懸命働くことの例えなんだけど、しかし筆者は粉骨砕身を、体がバラバラになり、骨は粉になるからな、という脅しのつもりで使ったようだ。しかもご丁寧にその後、鉄拳で文字通り拳の骨が粉のように砕け散る日本兵のイラストを載せている。文化大革命で貴重で価値ある文献を焼き払い、知識階級を絶滅させた紅衛兵たちが今の中国共産党幹部だから、古典なんて1ミリもわからないのかもしれない。中国には日本から逆輸入された言葉が山のようにあるのも事実。それにしても漢字発祥の国のくせして何やってんだ。もう一回著者からやり直せ。